タープライズリッチインターネットアプリケーションプロフェッショナル集団株式会社 2B ソフト。 2B ソフトは技術開発、マーケティング、戦略、営業等の各分野における最高のスペシャリストで構成され、2000年に設立されました。ウェブとクライアントサーバー環境に代わり、多様なインターネット機器に対応しなければならない次世代環境を予測し、このような企業環境に最適化した世界的な企業用ソフトウェアプラットフォーム技術を開発しました。この技術はリアを基盤とする次世代フレームワークに対する研究開発をし続けることによって成し遂げられ、これは 2B ソフトだけの技術力であり競争力であります。リアとはリッチインターネットアプリケーションの略称で、本コンテンツではこの略称を使用します。2B ソフトは企業用ソフトウェアプラットフォーム関連の3つの特許技術を保有しており、 CMMI レベル3、ベリテスト、 SAP 認証等世界的に権威のある機関によって優れた品質と製品の競争力が立証されました。また新技術を先導する最高の研究陣で構成された研究所と品質保証部署を通じ、最高の技術力を維持し発展させるための研究および努力に昼夜を問わず全力を注いでおります。 2B ソフトはこのような技術力をもとに、サムスン電子、LG 電子、ヒュンダイ自動車等公共、金融、製造、サービス、流通などの全業種にわたり、現在約1200以上の顧客を有しており、韓国において企業向けのリア市場をリーディングしております。 2B ソフトはここで満足することはなく、グローバルソフトウェア企業として飛躍するため、世界市場に段階的に進出しています。グローバルな顧客のために日本語、英語など外国語ができる優秀な人材で顧客サポートを行っています。特に日本の東京に事務所を設立し、協力会社の拡大および技術支援システムを確立、野村総合研究所、日立ソリューションズなど日本有数の企業とパートナーシップを広げ、さまざまなビッグプロジェクトを成功させました。2B ソフトの主力製品、企業競争力と価値向上のための最も早くスマートな UI プラットフォーム X プラットフォーム。 X プラットフォームは企業の立場に徹底し、リアを具現するために誕生した使用者の経験を最大化するエンタープライズ用 UI 開発プラットフォームです。開発ツールである UX スタジオと50余りの基本内蔵されたコンポーネントで企業が求める機能と性能を提供しています。 X プラットフォームはコンピューターだけでなく、スマートフォン、タブレットなどさまざまなプラットフォームのアプリケーション開発を可能にする総合開発環境を提供します。また豊富な機能と高速性能、完成的なデザインを提供する X プラットフォームは企業ユーザーに最高の経験を提供します。 X 플랫폼은 높은 생산성을 통해 기업의 중점화된 비용 절감에 크게 기여할 것입니다. 단 한 번의 개발로 PC, 스마트폰, 노트북, 태블릿 PC 및 IPTV용 셋톱박스 등 다양한 플랫폼에서 운영이 가능하며, 안드로이드, 아이폰 OS, 윈도우 모바일 등 스마트폰 기종이나 OS에 상관없이 동시에 지원이 가능함에 따라서 기업은 플랫폼 선택의 제약에 벗어나고 추가 개발 및 유지 보수의 부담을 최소화할 수 있습니다. 顧客の信頼をベースにした多角的な技術革新し続けることによって IT ビジネスをリーディングし、顧客に感動を与える 2B ソフト。これからも世界を舞台に変化とイノベーションを積み重ね、一歩先を行く先端技術で世界をリーディングし、顧客の価値実現と成功のための最高のパートナーとなることをお約束します。
먼저 바쁘신 와중에도 차세대 기업용 스마트 UI 세미나에 참석해 주신 여러분들께 진심으로 감사의 말씀드리겠습니다. この度はお忙しい中、次世代企業用スマート UI セミナー2011にお越しいただきまして誠にありがとうございます。 저는 지난 3월 동북지방에서 발생한 지진과 그에 뒤이은 원전 사고로 큰 슬픔에 빠졌던 일본이 일사불란한 노력으로 어려움들을 함께 극복해 나가는 과정을 보며 많은 감동을 받았습니다. 私は去る3月に東北地方で発生した地震とそれに伴う原発事故で大きな悲しみに包まれた日本がたゆみない努力で困難を乗りていく姿を見て大きな感動を受けました。 저는 이런 위기가 오히려 일본 국민들을 새롭게 결속시켜 다시 한번 도약할 수 있는 계기가 될 것이라고 확신합니다. 私はこの危機がむしろ日本国民を新たに結束させて再度跳躍させるきっかけになると確信しています。 세계적인 리서치 기관인 가트너에서도 지난달 발표했듯이 2012년은 모바일, 소셜, 빅데이터, 클라우드 등이 IT는 물론 우리 삶에도 많은 영향을 미칠 것으로 예상되고 있습니다. 世界的なリサーチ機関であるガートナーでも先月発表しましたように2012年はモバイル、ソーシャル、ビッグデータ、クラウドなどが IT はもちろん一般の生活にも多くの影響を及ぼすことと予想されています。 그런데 결국 이 모든 이슈들의 중심에는 유저 인터페이스, 즉 UI가 자리 잡고 있습니다. ところでこの全てのトピックの中心にはまさにユーザーインターフェース、すなわち UI があります。 즉 아무리 많고 좋은 데이터를 우리가 가지고 있어도 또 아무리 좋은 클라우드 환경을 구축했다 할지라도 우리가 이를 직관적으로 이해하고 경영 의사결정에 활용하기 위해서는 그 데이터의 의미와 구조를 가장 잘 표현해주는 UI가 있어야만 하기 때문입니다. これはいくら多くて良いデータを持っていてもまたいくら良いプラットフォーム環境を構築したとしても私たちがこれを直感的に理解して意思決定に活用するためにはそのデータの意味と構造をちゃんと表現してくれる UI がなければなりません。 모바일 환경에서는 더 말할 필요가 없겠죠. モバイル環境では言うまでもないですね。 UI란 단순히 화면을 예쁘게 디자인하는 것만 의미하는 것은 아닙니다. UI は単に画面をきれいにデザインするものだけのものではありません。 사용성을 극대화하기 위한 기능, 성능, 디자인 이 모든 것들이 충족되고 이런 UI가 단말기 종류에 관계없이 손쉽게 구현되고 사용할 수 있도록 해주는 기술, 문화, 예술 등 총체적인 것들을 의미합니다. ユーザビリティを向上させるための機能、性能、デザインこれ全てを満足させ UI が端末機種類に関わらず手軽に具現されるようにする技術、文化、芸術などの相対的なものを意味します。 오늘 세미나에서는 스마트 오피스 구현을 위한 기업용 UI의 트렌드와 이를 실현하게 해주는 X플랫폼 9.2 및 사례에 대해서 소개해드릴 예정입니다. 今日のセミナーではスマートオフィス具現のための企業用 UI のトレンドとこれを具現する X プラットフォーム 9.2 および事例をご紹介する予定です。 저희 투비소프트는 기업용 리아 부문에서 한국 시장의 3분의 2 이상을 차지하고 있는 UI 전문 기업으로서 주식시장에 상장되어 있으며 세계 최고의 기업용 UI 전문 기업이 되기 위해 많은 노력을 하고 있습니다. 私ども2Bソフトは韓国の企業用リア市場の3分の2以上を占めている UI 専門企業として株式市場に上場しており世界最高の企業用 UI、UX 企業になるために多くの努力をしています。 특히 일본에서는 히다치 솔루션즈, NRI, 크레스코 등 여러 훌륭한 기업들과 협력 관계를 맺고 일본 기업들을 위해 새로운 차원의 스마트 UI 구축에 노력하고 있습니다. 特に日本では日立ソリューションズ、NRI、クレスコなど多くの立派な企業と協力関係を結んで日本企業のために新しい次元のスマート UI 構築に努力しています。 한국의 경우 저희 기술을 사용하고 있는 고객사들이 이미 1000여 곳을 넘었으며 삼성전자, 현대자동차 등을 비롯한 대기업들이 사내 시스템 구축을 위한 표준 제품으로 선정해 사용하고 있고 또 최근 각종 정부 기관들 역시 핵심 업무 시스템에 폭넓게 사용하고 있습니다. 韓国では私どもの技術を使っているお客様が1000を超え、サムソン電子、現代自動車などを含めた大企業が
社内システムの構築のために標準製品として選定され、各種政府機関も重要業務システムに幅広く使われています。 최근 한국 기업들의 국제 경쟁력이 크게 높아졌다는 평가들이 많은데 저희 기술도 이에 상당한 기여를 하고 있다고 자부하고 있습니다. 最近韓国企業の国際競争力が大きく高くなっているという評価が多い中、私どもの技術もここに寄与していると自負しております。 저희의 이런 경험들이 일본 기업들의 경쟁력 강화에도 도움이 될 수 있기를 진심으로 기원하며 오늘 이 자리가 이를 위한 시발점이 되기를 바라며 이상 인사 말씀을 마치겠습니다. 私どもの経験が日本企業の競争力強化にお役に立ち、今日この席がその第一歩になるように願い、ご挨拶に変えさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。